岡本かの子作、回想。中の間で美智子は弟の順次の正月着物を縫い終わって、今度は兄の六郎の分を縫いかけていた。それ親父のかい？離れから廊下を歩いてきた六郎は、通りすがりにちらと横目に見て聞いた。ありがとうございます。本編は右下の3つの点点点をタップしていただき、一番上の説明をタップしていただきましたら、そちらにリンク先を貼っております。ぜひ本編も聞いてみてください。